ああ、よかった。ナイスハンターだけど、危ねえ。あ、マジで怖かった。チェロス。全然僅差でしたよ。シェリーフ。ここにはキッチンマークか。まあ、いいか。はい。ナイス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 、最高。いや、そうやったな。誰がですか、うん、え、梅健くん。え、いや、僕は最高でしたよ、今の。あんま、あと7個分がまた見えとる。最高な感じの店主じゃなくない。いや、オラフ君村置きします。うい。うい。村置きしますって言いました。アーカイブ。うわ、そこに配線か。あったー、元で直したー。バイタルを見ます。どう、あら、マジ、ん、どこ、アドミンです。アドミン、アドミン剣士が見てたと思ってて、ベントで逃げた。逃げたのを見た。ベントが開いたのを見て、俺タスク中やって、うわって思ったんやけど、すぐアドミンだけ一瞬見ようと思ったら、もうすでに剣士の死体が上がってた。おで、左側にいたのが、梅剣剣士、名屋、最後、七子くんもいたかな。七子とオラフくんで一緒にバーガーを作っており、うん、で、オラフくんが停電を直して、で、その後一緒にオラフくんと米さん周り行ってるんで、俺して七子オラフ絶対無理。オッケー、なるほど。はい、僕はもう高田さんがダウンロードタスクしてる時点でコミューエンジン宿舎前ミーティングまで今登ってます。で、宿舎前通路の、扉は右と下だけ開けてる。メイヤさん、ミーティングってどこまで行ってる？僕一番右に行ったんだけど。あ、俺はしご登ったとこで終わってます。あ、了解です。ハイブリッド三種梅剣シロ出せます。最後、コミューサボコックピットが出てきたのが梅剣。そうですね、コックピットで高田さんと一緒に助け合って、多分アドミンの方行って、僕がコミューサボ、コミュー前ぐらいでハイブリさんとすれ違ってエンジン出て行って、最後今メイン左のとこなんで、メインっていうかエンジン右か、ね、停電になったのが武器庫内で、その停電になっていく瞬間に誰かとすれ違った死人があるので、それが梅健くんだったら梅健くんに白を出せる。あ、ありがとうございます。あれ、七子さんとオラフくんって最後最終位置どこですか？コミサボ前。あ、コミサボ前。あ、チェロスケ場所出していいですか？メインホール一人脇で浮いてるんですが、エレクトリカルでレバーのタスクをして、で、セキュリティに人がいないかなって一瞬チラッと見に行ったら、藤宮さんを死にして、で、またエレクトリカルのレバータスクに戻ってます。あ、ゲームを出しときます。貨物は、アーカイブ分けたかな？とりあえずアーカイブ貨物診察をずっとうろうろしていて、誰とも会ってませんが、現シェリフです。で、貨物で停電を直してます。あ、じゃあ、メイヤさんか。竹雄さん。竹雄さんが、まあ、いつもで、ね、一応ミーティング置くか。オラフ君で停電直してない？結局あれ、僕直してないんか、直したと思い込んでました。竹雄さんってどういうルートで行ったんですか、ミーティングは。僕、所定宿舎脇で金庫を行って、タスクを済ませて、はい、昇降機左から、はしご登ってるあたりで、宿舎前の扉が全部閉まって、うん、で、停電になったので一番奥のタスクをやって、うん、で開けてすぐ開け、一応僕、あ、ごめんなさい、一応僕しはハイブリさんのセリフもあります。まああると思う、うん、あ、まあそうだね、宮武ハイブリ。魚さんのキルってゲンさんが一番、ゲンさんセリフ、あ、セリフ、あ、セリフ、あ、セリフ、うんうんうん、なんか左で逃げるかなとちょっと思ってるのだが、
治らん。メケンさんがバタついとる。いやあら、はい、あら、小宮さんも前で七子くんの死体、はい、あら、マジ、じゃあ竹梅時間に、竹梅がめっちゃ時間多分経ってると思う。すげえ経ってます。コミサボ前に七子さんをコックピットとか武器庫、コミュニケーション通信の通路の前ぐらいで、すれ違って、でそこから武器庫のタスクをして、コミサボがなったんで、七子さん直してくれるかなと思って、一応メインとかシャワーの方に向かってます。そうっすね、なんか最初藤宮メイヤでタオルタスクしてて、あとからチェロオラフハイブリがなんかうろうろしてって、うん、僕ハイブリさんの後ろをついていく形で今演じています。チェロスケってコミュ前にいたの？うん。でそこからどうやってアーカイブ来たの？アーカイブでリフトの左、だからヌーン、うん、エンジンメインシャワーアーカイブで、その時点で結構時間が経ってたから死体探しも兼ねてました。チェロスケって上藤宮すれ違った？あ、僕が見てますよ、テロスケシャワーから。一応見てますよ。あ、本当に、うん、あ、じゃあ、うん、電子店梅健さんに白が出せます。竹尾さんは終盤にミーティングに登ってきたので、はい、ちょっとわかりません。そうですね、うん、終盤チェロちゃんの証言が正しいのであれば、ハイブリは、リフト右でダウンロードタスクをしていて、それをオラフクに指認されていると思っており、はいです、はい、でその間あんだけ長い時間コミュニケーションサボタージュを7個が直せないわけがないので、うん、セルフを否定してもらえると思います、うん、チェロスケが死んならハイブリさんはなさそう。うん、てかチェロスケ、ただまあ逆走するっていうのがちょっと怪しい。相当長い時間、うん、アーカイブってリフトの右まで来てったよね、うん、すげえ移動してんな、うん、だから死体探しも兼ねて時間が結構経ってたので動いてましたのだ、うん、ゲンさんとメケンさんって金庫には寄りました？僕初手宿舎で七子さんと一緒に湧いて、七子さんすぐ下降りて、僕一回金庫でダイヤ磨いてすぐミーティング登りました。了解です、了解です。え、今日釣らないとまずいっすよね、多分。釣るならまあ、チェロさんで、チェロさんの対抗が、まあ、チェロさん、チェロスケ。うん。チェロタケ？チェロタケで釣りたいですね。あ、チェロって どの容疑ですか？どっちも？今回。いや、てか、ごめん、動きがって感じ。初手キルはできるかしらないけど。初手キルもできます。初手キルもチェロさんメインで。魚さんかな？ですよね。うん、魚。右のキルだと、まあ。その場合って、藤宮さんから魚さんの情報とか出ません？うん、まあ右は、だって藤宮見てないから、藤宮キッチンからエレキの方行ってたから、そうそうそう、これで釣られ、うーん、こっちボタンを押した方が、今回のキルでタキヤさんまで、ゲーム打ちません、ゲーム打ちません、うん、能力使いません、はい、はい、ボタン、ボタン押し、無理、いける、うん、ミサボ中なんで落とせると思ったんですけどね、全然。ナイスナイス、はいはいはい、コミュ前のキルはチェロスケ無理じゃないかな。めちゃくちゃ怪しい移動経路はしてるけどって感じはする。なんかチェロさんどっちかというと黒貯金で釣ったと思ってて、今回のキルに先って言うと竹尾さんの方がやりやすいと思ってます。あ、マジですか。でもこれで竹尾さんが終わらなかった場合って、初手キルのその弁当左がまあメインハイブリが残って、まあ、右で梅健さん、そうだね、ちなみに梅健さん今サボを直したんで、はい、マットメイトは否定しておきます。ああ、ハイブリさんが見つけた高田さんの死体ってこれ竹尾メイヤになってる、はい、だと思ってますよ僕は。まあハイブリさんのセルフもまあ梅健さんから、うん、あれ梅健さんも左いたんでしたっけ、一番最初ですか。梅健は、僕がコックピット入るときに出ていっている人物になるので、その後の僕はベントで逃げたと思ってるから、うん、ベントの人がいなくなっちゃうので、うん、そうですね、うん、ハイブリさんマットメイトの梅健さんインポスターとかも、まあ、なくはないぐらいじゃないですか。まあ確かに、俺コミューサボ今回わざと直してないので、まあ、先にレポートさせてが、うん、正直初手の右のキル、あ、魚さんのキルで梅健さん釣りでもいいかなとは思ってる、うん、メイヤタケオハイブリが左だから、うん、魚さん無理じゃないですか、うん、僕
いや、右にいたのが梅剣。僕右いないですよ。左だよ。僕は左です、ね。左のキル、うん、左のキルを洗った方がいい気がするな。今のキル、うん、左に関しては7個オラフが白取り合ってる。梅剣くんが俺から白が出てる。で、俺のセルフはみんなから追えるとは思う。梅剣くんからも追えると思う。うん、けど浮いてるのが明夜くんで、うん、鬼木が先にミーティングに入ってるって主張で、そこの死人がないからこの3択は変わらないと思う。違う、今のキルです。7個さんのキルですよ。コミュマイキルに関しては、さっきも言いましたけど、竹尾さんは割とやりやすい。あ、ごめんごめん。最後にミキに上がってきてるんで。うん。僕、最後に上がってるんで。コミュマイキルはね、チェロスケ間に合わないんじゃないかなって、正直思うぐらいの時間で。ああ、どうなるの？微妙。まあ、できなくはなさそうだけど、まあ、微妙。結構時間あったけど。ケイさん、釣りますか、これ。はい。釣った方がいいと思いますよ。これもう間違ったらどの位置負けなんで、竹尾さんかなって思いますけど。あー、ね。僕はね、明夜さんは扉開けてるはずだから、宿舎前の扉開けてるはずだから難しいと思ってるんですよ、うん、だから僕の対抗はハイブリさんになります。いや、そうなんだ。鬼木だってミーティングに先にいたって言ってるから。いや、その場合 いたっていうだけで金庫室に残ってる場合がある。ああ、連れてればいいんだけど。いや、むずいな、これ負けそうなんうーい、やばいやばいなかったな。なるほどなるほど。ナイスです。ナイスです。よかった。ナイス判断だけど危ねえ。あ、マジで怖かった。チェロ全然僅差でしたよ。キルしてないんじゃない、チェロスケって。え、キル魚さんでしょ。じゃあ七子さん、七子さん。あ、七子さんはやってない。そうだよね。時間的に無理じゃないかなって。七子さんを探さずに死体探しに行ってるから、もう苦労だよ、そんなもん。そんだけ治ってねえんだから、絶対七子さん死んでるに決まってんだからさ。確かにそうだ。あ、よかった。はあ、ね。あ、じゃあ、初期の鬼木がやってるってことか。そう、やってるんだけど、あの、僕、ハイブリさんに絶対見られてると思ったんだけど。タスク中やったっぽい。そうです。あ、なるほどね。しかも、あの、逃げてなくて、あの、左下にずーっと。かわいすぎる。なるほど。出てきたのをハイブリが見たって感じだね。うん、出てくる弁当ハイブリが見て、俺を切って、いたんだ。で、コックピット内に鬼木も残ってた。あ、鬼木見てなかったな。っていうルートだったな。うまいな、キル。名所。いやいや。わからんやった。ナイスでしたね、ケンさん。いやいつでした。僕、マジわかんなかった。チェロスケはキルしてなさ、ナナコさんキルは関わりなさそうだなって思ったから。左のキル、洗った方がいいんだけど、コミュ前、うん、コミュ前で発見ってハイブリさんがおっしゃったんで、まだコミュさんも治ってなかったよなって思って、で、まあ、2釣りは絶対入ると思ったんで、まあ、最低1は釣れるとは思ってましたけど、うん、2いけるとは思わなかったですね。さすが。なるほどね。めっちゃ不穏な空気流れてた。チェロスケじゃないんじゃないかと思ってたからな。あ、そうなんだ。うん、いや、そう、移動は草怪しいけど。移動は草怪しい。いや、でも死体探ししてたんで。死体探しに行くのは一番コミサボに行っちゃう。いや、俺がなんで直さねえんだよ。全然違うとこ探しに行く。コミサボ行くよね。全身メインシャワーアーカイブって言ってました。コミサボ直してから行くっていう。確かにそうやんな。思ったわ。今思えば。俺だって、俺らしいわな。チェロスキが来てくれるはずだと思ったら一切来ないからさ。おかしくねえと思って。タスクするならまだわかるけど、死体探すならコミュサボ直してから行けよっていう。どうせタスクしねえんだからっていう話。確かに。ああ、あるな。みんなその雪のやつって。あ、これね、ボットじゃない。一番下、だるまの。ないよな。これね、あの、ね、限定だからね、確かね。いや、なんか新しく戻ったのかなと思って、データ一回全部消しちゃってるとね、多分消えちゃってる。すいません、戻りました。はい。めっちゃめっちゃオラフ君いる。ね、本当だな。間違えますよ、これ。オラフ舞台。じゃあ、いきますかね。はい。お願いします。お願いします。お願いします。いやー、緊迫しますな。